を舞台に行われているイベントや取り組みを紹介する海と日本プロジェクトインサガ。さて今回はこちらです。海、森、この2つにはどのような関係性があるのでしょうか。活力ですね、水の活力。皆さん、海の森を知っていますか。これは佐賀県鹿島市で取り組んでいる広葉樹植林事業のことです。毎年3月に植林を、8月に下刈りを、漁業者を中心とするボランティアの皆さんの協力を得て実施しています。落葉広葉樹の葉が落ちることで豊かな土壌となり、清らかな水が生まれます。有明海に流れ込む河川の上流に落葉広葉樹を植林することで海の浄化につながるのです。変なプランクトンが出たりするからですね、それをいい水で改善してくれればいいというような気持ちでですね、作業をしています。一番はその、山の恩恵というか、そういった山と海のつながりがまだまだPR できてないかなというか、そういったものの理解を自分たちの仕事としてはそういったものを広げていくっていう、そういったところが大事かなと思っています。海を大切にする思いは森から海に流れていました。森は海の恋人。海と日本。